よかったらこれ、皆さんにどうぞ。ありがとう。これからも安全運転でよろしくお願いします。ありがとうございます。これからも安全運転でよろしくお願いします。よろしくお願いします。一人の新井太一です。不妊事故防止キャンペーンというのを今やってまして、市内の安全な通行に協力よろしくお願いします。すいません、お忙しいところ。これからも気をつけてください。お願いします。ありがとうございます。カンだ。ボタン押せるで、ボタン。バイバイだ。